キングオブゲート、3年ぶり2回目ということで、相手は山瀬さんです。キングオブゲート、優勝したことも山瀬さんはあるし、ドリームゲートチャンピオンも何回も取ってるんで、まあ、すごい強い相手だと思いますけど、まあ、Dカレッジとして、まあ、タッグの力も必要ですけど、やっぱ個人の実力もここでキングオブゲートで表せると思うので、山瀬さんに勝ってそのままの勢いで優勝して次のドリームゲート挑戦するぐらいの勢いで自分は行くと、よろしくお願いします。いよいよ今年もキングオブゲートが開幕する。俺の初戦は5月11日東京後楽園ホール VS 吉岡勇気だ。俺はこの試合楽しみに楽しみにしようかなと。吉岡、俺が全力でお前を完済してやる。2回戦に上がるのは